こんにちは。スプレーアートでのべろちゃんです。このチャンネルへようこそ。今日のお話は、一つの初めての経験についての話をしたいと思います。メキシコにはね、メキシコに住んだままだったら、多分そういう経験はなかった。そういうことは何ですかって。雪を見たことなんです。メキシコは結構暑い国です。まあ、冷たい場所もあるけど、ほとんどが暑い。冬の時にね、寒いけど、雪とかね、降らない。子供がめっちゃ喜ぶでしょ？なんか新しいこと見ると。大人も同じだと思います。私ね、大人でもね、多分初めて雪見た時に、本当に感動した。なんか私映画でしか見たことがなくて、すごいなって思って。朝の3時ぐらいにね、雪だるまを作ってて、なんか懐かしい思い出、嬉しい思い出です。はぁ、みなさんはどうなの？海外に行ったら、なんか新しい経験はあったの？それね、もし何かがあればコメントにね、書いてください。この動画いいなと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。ということで、じゃあまた、アディオスアミゴス。